常にこう実験してみたいっていう気持ちはありますよね。まあ、スケッチャーって言ってからにはなんかこうイラストレーターみたいにカチッとした形じゃなくて自分で描いてみてそれがなんか気持ちいいかどうかみたいなところでやってみたいっていうところはありますね。イラストを始めたきっかけはもともとグラフィックデザイナーをまあ3年やってる中でイラストレーターさんに発注する側だったんですよね。イラストレーターさんにこういう感じのイラストで描いてくださいみたいなことでいろいろこうイラストレーターさんの作品を見させていただく機会があって、その中でこう自分でやってみたらどうかなみたいなところがきっかけの一つとしてはなってますね。ドゥードルっていうなんかその落書きみたいな単語だったりとかスケッチみたいな書く単語があった時にイラストでご飯食べてますは結構いるんですけど、落書きでご飯食べてますっていう言い方ってちょっとバカバカしくてでも興味そそられるなみたいな、あじゃあスケッチャーっていう言い方もあるんかなみたいな、もうちょっとラフなアイデアみたいなところで、イラストはちゃんと描いてるけどその根源的にはもうアイデアをスケッチしてるっていう気軽さみたいなところがあるといいのかなみたいなところですね。どこでもスケッチっていうか頭の中でもしますし、テキストだったり絵柄に残しておくっていうアイデアのスケッチはずっとします。家でずっとやってるとやっぱ凝り固まるんですよね。そのいや自分が慣れ親しんだ音楽とか好きな、好きな映画もそうだし、やっぱ見たことないものとか違和感とかってやっぱ外の世界しかないと思ってて、ってなった時に自分がスケッチしたりする場所って多分外側に求めに行った方がいいですよね。ちょっとだけのそのアクシデンタルな発見だとかってやっぱ外の世界しかないな、リアルな世界しかないなと思ってて、それがこう友人だとか初めて会った人だしとかとの会話の中であるかもしれないし、たまたま通りがかったお店の中であるかもしれないし、その体験をするために場所を変えるみたいな、あえて見に行くみたいなことは割と大事、それを記憶に残す状態でスケッチするみたいな状態が多分僕の中では大事な時ある。基本的に多分僕の中では、最初アナログだったんですよね。ずっと 2,3 年ぐらいアナログでイラストというか絵を描いてて、それ社会人デザイナーになってから絵を描いてて、でそこからこう描いてる時にじゃあどのペンが一番自分にとって、カメラとか、映像とか、イラストレーションやっててもやっぱそうなんですけど、どういう描き方が自分にとってしっくりくるのかっていうところが割とこう自分のアイデンティティの一個ではあると思うんですけど、でそこの中で、一個こういうペンを使おうっていうところが決まった時に、じゃあそのペンの使い心地でリアルにこう絵を描いてると、妙なラフ感というかちょっとギザギザした感じってデジタルではなかなかこうアクシデンタルに出てこないみたいな感じがあって、じゃあそれをアクシデンタルに出るように設定するっていう、デジタルの表現をリアルに近づけていくためにリアルでやっていたものを合わせていく、デジタル側にっていうところが多分僕のルールで、それが結果的に、デジタルで表現しても、アナログで描いてるように見えてくるみたいなところはアナログで描いてたからこそそこを合わせていってるっていう感じですね。あ、結構やっぱ描きやすかったというか、こう曲線のところが特に描きやすかったなっていうところがあったっていう感じですね。あとはそうですね、重ね塗りとかレイヤーの数を、フォトショップだったりレイヤーの数ってこうアドビ製品の中では作りやすいので、そこの中でこう普段使っている状態というかデジタルでいつも描いている状態に近かったっていうのが割とあるのかなと思います。重さ重要ですね。重さ重要っす。すげえ重要だと思う。めちゃめちゃ軽いですね。でめちゃめちゃ軽いのに充電全然しなくていいっていう、で長時間かけるっていう、すごいいいと思います。それはダイヤルは便利ですね。ダイヤルは超便利です。そもそもタブレットの中で自分でこうコントロールできるツールってマウスっていう概念をあんまり僕が使ったことなかった。どちらかというと僕はキーボードとマウスの人間だったんで、そこの中ではダイヤルを回すっていう行為そのものが僕にとっては新しくて、ショートカットになってて、ですぐ戻れるわこの位置まで過去のところまでっていうところではすごく作業の効率かっていう意味で便利だなと思いました。僕角丸好きなんですよ。なんていうんですか、硬いものあんま好きじゃなくて、やっぱりこうなんていうんですか、例えば文字のデザインだったりするとゴシックでエッジが立ってるものより少し丸みがあるものが好きなんですよね。そこにデザイン美を感じてて、これって曲線上じゃないですか、角丸っていうか、そういう形にはむちゃめちゃ惹かれますよね。デザイン的にすごくなんかこう安全性とか角に当たったら痛いよねってあるかもしれないですけど、僕は純粋に丸が好きなんですよね。多分そこに対してすごくいいなと思います。
やっぱり僕らのなんていうか書く環境って、じゃあ場所を変えればいいのかとか、そのじゃあどういう形の姿勢で自分が書きたいのかとか、そういうこう形なんていうか自分のスタイルがあるはずなんですよ。それが僕だったら計画しているとき、お客さんとの打ち合わせをしているとき、自分で書くとき、あとは映像を作っているとき、あとはこう書き込むときってありますよね。スケッチのもっと深く入り込んだその時って多分姿勢が変わっていくんですよね。で多分それによって書くのも変わりたいんですよね。こう書きたい時もあるし、こう書きたい時もあるみたいな、そこによってこう使い分けができるというのは結構大きいかなと思ってます。でそこの上で自分がタッチパネルを触ってもうより感覚的に動かせるっていうのはかなりいいのかなと思いますね。僕みたいに思考がそのごちゃごちゃしてるっていうか、なんかあれやったりこれやったり、あれもやりたいこれもやりたいを一つにまとめるツールとしては、このラップトップスタジオはすごくいい存在だなと思ってます。なので僕の頭をしっかりとこう具現化してくれるっていう意味ではすごく扱いやすい商品なのかなと思ってますね。